試練を克服されよくぞここまで、そのあた、あなた様こそまごうことなき勇者。はい、今こそ女神ハイリアの名において、そう今こそ、ちょっと待って、怖い、ほらほらほら、お前動くん？ん？最後の試練を与えよう。ボス戦か。いやマジか。バッショ、頂上決戦ですね。おお、競技場にて、これは多分それでは始めるとしよう。追加ダウンロードコンテンツの裏ラスボス的な問題かな。問題どうし、水巨人、多分ね、まあビタロックとか使わないといけないでしょうね。あっ、くそ、あ、向こうもなんか古代兵器持ってるぞ。おっ、あれは落とせたのかな。いいよいいよ、何をしてくれる。おー、マジか。今までのボスと同じようなことしてくるのか。痛い。待って待って、それはあれじゃん、イーガダンのボス幹部が使ってくる技じゃん。風に乗れ。ダメでした。待て、技をよく見極めろ。まずいな、これどうしたの。痛い。しかもさ、これすぐ発動するじゃん。どこだ、すぐ。待って、武器がない。ちょっと待って。お、折り返し？半分じゃないよ。半分じゃないのも折り返しかい？いろんな技使ってくれねえよこいつ。おおおおおお。いや、複数の人数で来るときは、オッケー。こういうときは。いい限り。どこだ、どこ、どこ。ああ、大きな剣を落としてしまった。よし、どこだ。そんなところか。めっちゃいっぱいいるやん。わっ、ガーナーク。よし、そこか。オッケー。体験ばっかりなんだよな。やりにしておくか。お前が本物だってバレバレじゃん。オッケー、よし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 。あら、でっかくなるのね。ほんと多彩だね君。さて、どうしたのか。
空を飛んでる。待って、多分これじゃダメでしょ。どうしたらいいんだあれ。ん？あー、これ確かマグキャッチだったはずなんだけど。待って待って、まず起き上がらせて、最後の一球に集中する。 OK。よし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 、いいよいいよ。あ、上がられちゃった。まあいいや。それかな。それさはどうやって受けたらいいんだろう。そういう問題じゃないんだよね。一応リーバルトルネード使えるっちゃ使えるけどさ、またそれか。空を飛んでる方がね、避けやすいんだよね。お、あ、なに、マジか。それはきつい。おお、オッケー。これで殴ればいい。いや、違うな違うな違うな。オッケー。待って待って、これは頭の上から落とせ、ああ壊れちゃった。落とせばいいんだ。さあ次どうしてくれ。それね、都合がいいね。今はチャンスじゃん。傘はダメ、あのマークに当てないとダメ。オッケー、よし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 。で、止めとこ止めて少しでもダメージ稼ごう。オッケー、もういいかな。もう浮かぶのやめたんすか。一応弓でダメージ与えられるね。てか雨が降ってるのか、だから爆弾や効かないのか。さあ次どんな攻撃来る。それは何。遠いからね、そうそう当たらんと思う。おっと、お前も矢を放ってくるのね。痛い、まずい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 。うん、危ない。あれほったらかしにしてんのやべえな。処理するか。あ、くそ、外した。待って待って待って、まずいよ。そこ、オッケー。待って、離してジャンプ。危ない、爆発に巻き込まれた。巻き込まれてない。オッケー、もう一丁。オッケー、飛ぶ。よし、見上げてるね。よし、今がチャンスよ。今のうち今のうち、よし、いけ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 。よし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 。待って、
痛い、衝撃波。巻き込んでやれ、巻き込んでやれ。痛い。今仲間も一緒にやられたんじゃないよし、いよいよ。ちょっと一応体力回復させておくか。あ、待て。ちゃう。ふう。防御力の上がる何かあります？一応ありますね。仲間を直接ぶつけてこないで。これよ。ちょっと待って。よし。お？今のは何だったんだ。今のうち。よし、そろそろじゃあ決着つけちゃいますか。おれ、よし、オッケー。まだいくよ。あっと、衝撃波。落ち着いて、落ち着いて。リーバルトルネード、いつでも OK だ。ありがたい。王家の弓が壊れた。攻撃力の高いやつある？この辺でいっか。ほらよ、はい。よし、今のうち。あ、まじ、ちょっと待って。よし、よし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 、オッケー。まあ、なんかゴリ押し感あるけど、まあ許して。見事でしたと。はい、いやー、めちゃくちゃ強かったよ。あなたガノンに勝てるんじゃないの？エレイはもはや微塵もありません。あなた様こそが真の勇者。そしてこの古の傑作の持ち主となるべきお方。あ、まだシーカー族の何か。あ、そっか、神獣もそうだよね。シーカー族がだって作ったものだもんね。おお、なんだなんだ、バルス。怖い。かっこいい。うん？馬？いや違うな、馬の形をしたバイクか。シーカーバイクってやつだっけ。ここで手に入るのか、すっかりその存在忘れてたな。なるほどね。はい、
ジーカスソン認証アイテムの入力を開始しますと。アイテムか。マスターバイクゼロ式、マスターバイクゼロ式を呼び出します。素材をタンクに入れることでエネルギーに変えて走ることができ、自由に呼び出すことができるが、一部の地域には対応していないと。燃料として素材を入れないといけないよね。入れる素材の種類によって何かこう燃料の溜まり具合とか違うのかしら。今あなた様が手に入れたも入れしものは真の勇者のために作られし傑作。我らがハイラルの勇者に女神ハイレの加護があらんこと。うん、いやすごい、あら追い出された。ありがとうございました。あなたは成仏しないんですか。お、始まりの第一にカッシーワさん、歌は完成しましたか。うん、心なしか顔つきが一段と凛々しくなられたような、そんなあなたにこそお聴きいただきたい歌がありますと。何度かお話しした私の師匠の未完の歌、終わったの。その重要な章をついに私完成させることができたのです。うん、素晴らしい。この高台こそその歌を歌うのにまたとない場所。それは今から100年前、あれに見えるハイラル城での出来事、選ばれし6名を任ずる荘厳なる儀式。ではお聞きください、英傑たちのパラッド。ああ、いいね。じゃあ黙ってます。たちよ、命落とした任を引き受け、今日この場に集ってくれたこと感謝する。そなたたちをハイラルの英傑に任じ、その衣を与えよう。その青は我が王家の象徴とされてきた由緒正しき色である。そしてそれを仕立てたは我が娘ゼルダ。ゼルダよ、王家の姫に受け継がれてきた任を全うせよ。英傑たちの長となり、このハイラルを厄災ガノンの脅威から守り抜くのだ。堅苦しいのは向いてねえな。これがシーカーストーンね。それには様々な機能が備わっているはずなんですが、残念ながらまだほとんど解明できていなくて。この前お姫様に見せてもらったけどさ、それ本物みたいな絵が作れるんだよ。すごい、見てみたいな。姫様、あの、お願いしてもいいかな。うん、じゃあその辺で写そうか。みんな、シーカーストーン見て。ダールケル、もうちょっとかがめない？あんたただでさえでかいんだから。表情暗いよ、姫様。もっと笑って。
リーバル、もっとこっち寄って。やれやれ。ミーファ、緊張しすぎ。深呼吸してごらん。はい。じゃあ打つよ。みんなこっち見て。笑って。いや、誰が写真撮ってんだろうと思ったらプルアか、あれ。そうか、そうだよね。100年前って言ったらちょうど18とか年頃の女の子だもんね。この時より彼らは英傑と呼ばれるようになったそうです。情景が浮かぶような歌を作りなさいと私の師匠はよくおっしゃっておりました。この旅の今回の旅でその言葉の意味が理解できたような気がしますと。村に帰るの？ところで師匠の資料を調べていたらこんなものが見つかったのです。私ふと思いました。これはあなたにお持ちいただくべきだと、あなた様のその凛々しさは英傑たちの志を忍ばせてくれます。何？英傑たちの写し絵。ハイラル城での叙任式の後に写されたゼルダ姫と英傑5人の写し絵、英傑たちの歌を完成させたとカシーバからもらった。ああ、いいものだ。ごめんね、やはりカシーワの方向いてて、なんか危ないよね。ハイラルを見守る石、英傑たちの魂に安らぎあれと。そうだね。リンク、私は見届けました。あなたが厳しい試練を見事に乗り越えたこと。今のあなたなら、そう、今のあなたならきっと薬剤ガノンに打ち勝つことができるはず。きっと。英傑たちの歌コンプリート。ところでカシーワさん、これからどうするんですか？またどこかでお目にかかりましょう。ハイラルを見守るし、英傑たちの魂に安らぎあれと。またどこかでか。うん、まあじゃあこんなもんかな。じゃあこれにてゼルダの伝説ブレスオブザワイルド、まあ続編が出るということなのでね、リンクたちとはこれにてお別れということかな。まあだいぶ長いことを実況してたよね、ほんと。じゃあまた皆さんと会うのはしばらく先になるでしょう。2のね、発売日が、続編の発売日がいつになるか分かりませんからね、うん、まあ他の実況もね、ずっと何か何かしらやってるはずなので、まあそちらの方でもお会いできたらなと思います。ほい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 。はい、じゃあこんな実況に長々とお付き合いいただきまして本当にありがとうございました。はい、それでは最後までご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録高評価をよろしくお願いいたします。ではでは、また次回、違うな、また次回作でお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。